ちゃんと油揚げも食べるんだよ。しごちそうさま。着いた？どうだ？着いたっぽいか？着いたっぽいな。ついてる？ついてる。あ、ちょっといいですか？はい。バットもなんか。なんだっけ、めいちゃんだっけ。お母さん帰ってくるとあと何日なの？お弁当まだ？お弁当まだ。お弁当できた？気をつけ、レイのように倒れる。ああ。
た。どっこいしょどっこいしょ。おお、二次電車。おお、二次電車してるね。